はいどうも皆さんこんにちは、ピオキングです。今日はコメントで激ムズおすすめコースをやってくださいっていうコメントがあったんで、そのコースを遊んでいきたいと思います。激ムズおすすめコースって言ってたから結構難しいと思うんですよね。でもクリア率が 0.4% か、意外といける気がするぞこれは。でも FC 時代9の4って書いてるのかな、日本語じゃないからなんて読むかわかんないけど、とりあえずやっていきましょう。うわっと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 、よし。でここの針を避ける。そしてこれはオンオフか。でどうすればいいんだろう、オンオフをしてそのまま走ればよかったのかな、走っていってって感じか。オッケー、わかった。それじゃあここをまずジャンプして、ここもジャンプして避ける。でここはね、こっからいやこんな死に方はね、まああるよね、意外とあるよねこういう死に方。でここですよね、でジャンプもうこの針俺ほんと苦手だな。なんであんなに針貼って厳しいのこれ、なんでこんなに針貼って厳しいんだろう。よし、オッケー。でこのまんま、これどうやって行くんだろう、ギリギリまで右に行ってジャンプってことかな。あのガリガリがね邪魔して渡れないんですよね。でも行き方は合ってると思うんだよね。いや行けない、あ、ガリガリの裏に何かある。なるほど、わかった、ガリガリの裏になんかあったね、隠されてた。これで行けると思いますよピオキング。ガリガリの、あははは、あんまり行きすぎると奥の針に当たっちゃうし、手前でジャンプしたら上のガリガリに当たっちゃうしね。よし来た、よし。でジャンプジャンプ、オッケー。そして下の火の玉にここも嫌いだこの針、本当に嫌い。これ 0.4% 以上難しい気がする。俺のね気持ちは 0.2% ぐらいの難しさなんだけど、オッケー。よし、もう一回リベンジ行きますか。あ、キノコがあんなところに、マジかよ、待ってくれ待ってくれ、あそっか、火の玉出るんだ、忘れてた。俺もうキノコしか見えてなかったわ今。でも少しずつ行き方が分かってきた気がする。オッケー。そしてこのまんまキノコを出して、よし、ここねめっちゃゆっくり行かなきゃ死んでしまうもんな。でジャンプジャンプ、オッケー。そしてそして待ってくれよ、おーし、オッケー。ちょっと待って、ここ怖い、ここ待って、早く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 ダメだ、やばい、ビビってるビビってる、あーやっぱりかなんだここもう。よし、次からは気をつけていきましょう、絶対に俺は行く。よし、このまま勢いよく行こうか。よし、あ、嘘、あ、でも中間ポイント取ったよね、やったやった、これ、え、なんこれ、え、え、これいけんくない、絶対無理やんこんな。いやでもいけそうなんだよな、隙間に入ればいいってことでしょう。おし、来た。で、ジャンプ、うそー、でもいける、いけるってことは判明したねこれで。よし、でジャンプ、オッケー、来た。そしてこれは土管に入ってみよっか。ん、戻ってきた、戻ってきたね、こっち意味ないのかな。それじゃあ右に行ってみよう。そしてなんだろう、ここ土管がいっぱいあるけどどれかに入れってことか。じゃあ真ん中行ってみよう。真ん中は、え、右に出た。じゃあ左は、左はどこに行く、左は、あ、なんか新しいとこ来たな。よし、それじゃあ進んでいきましょう。え、待って待って、わかんないわかんない、全然わかんないえ、どういうことだろう。一番左に入ってみようか。あ、入れん。右は真ん中か。左から2番目は、ん、あ、
ここで左に行けるってか。いやいや待て、ここはさっき戻ってきた、戻ってきた。ここじゃ、この細い通路はどこに行くんだろう。あ、いいね、ここまだ行ってないっぽい。嘘ここじゃないんだ。分かった、じゃああと一つしかないよね、残るは。それはどこかっていうと、ここ、この上、どこに行きます。マジかよ、迷路じゃん、マジで迷路じゃん、これめっちゃなぞなぞじゃん。もう一回左に行ってみよう。ずっと左に行って何もないかな。あ、ここ上なんかあるな。よし、じゃあここの謎を解明していこう。オッケー、ここで上に行って、なんだこれは、なんて書いてんの、ハテナ、なんだろうなんだろう、これクリアなわけないよね、さすがに。このまま右に行きましょう。なんもないサムネ用のコースかなこれ。あ、サムネ用かな。あ、これ指になってんだ、なんかファックみたいな感じになってるけど。ちょっと待って、俺騙されたか。これなんて書いてんのかな、日本語じゃないと思うから読めないな。ここは違ったか。それじゃあ戻ろう。こっちのコースが上が空いてるんだけど、下入ったらね、上空いてないんだよね。この上がない方からちょっと攻略していこう。多分ね、コースが2種類あると思うんだよね。ここは何もなさそう。それじゃあもう一個のこっちのルートに行ってみるか。もう一個土管に入った方のルートに行ってみましょう。そして3本並んでる一番左に入る、ここがなんかね怪しいんだよね。なんだろうここ。一番右も入れないし、あ、一番左か、一番左も入れないし、左から2番目に入ると、ここで右に行ってみようか。あ、なんか違うとこに出てきた。よし、このままジャンプしていこう。やったクリアできた。迷路のコースか、このコースは。いや、非常に手のひらで踊らされた気がするけど、めっちゃ楽しかったです。教えていただいたみつねさん、ありがとうございました。今日はね、めちゃくちゃ珍しく YouTube でコメントをいただきました。冬さんっていう方ですね。作っていたら簡単になってしまいました。ピオキング様、これからも頑張ってくださいね。字汚いけど許して待って、これね、もうみんな見てる方わかると思うんですけど、クリア率 100% って書いてるんだよね。チャレンジ数1の1。まあちょっと僕のためにね、コースを作ってくれたから、どうしてもね、チャレンジされるのはね、少なくなってしまうのは申し訳ないと思ってます。ちょっとピオキング様へとか題名がついてたら、チャレンジ数がね、少なくなってしまいますよね、きっと。それでもね、作ってくれた冬さん、ありがとうございます。それじゃあぜひ遊んでいきましょう、ピオキング様へ。さて、これは俺 100% だから、クリア率がね、俺一回も死なないできっと行ってみせたいと思いますよ。よし、それじゃあ上に行って、このまま上に行けばいいのかな。まあでも最初だからね、とりあえずこの土管に入ってみる。まあ作ってくれた人のね、意図をちゃんとね、汲み取りながらコースを進めていきましょう。青の土管に入ろっか。そして待って待って、これちょっと待って、死ぬ死ぬ死ぬ大丈夫かな、死なないかな 100%。 あ、ここは何もないのか。なるほど、これは騙されたなよし、次の、え、待って待って待って、あ、待って待って、死ぬ、 100% がなくなる待って待って、これ俺土管に入れんくない、これ土管に入れんくない、大丈夫、ちょっと待って、え、嘘、これ土管に入れないんだけど。あらー、どうしよう、ダメなのか、一回スタートからやり直さなきゃいけないのね。それじゃあ違う土管に入ってみましょう。まあ、マリオだから赤いコースが正解だと思うんですよね。それじゃあ赤いコースっていうか、赤い土管か、赤い土管に入って
100% が終わっちゃったよ。それじゃあ次黄色のコースに行ってみましょう。黄色の土管はどんなステージかな。これはあ、ピオキングか。なるほど、ありがとうございます。これでゴールかな。3までつけてくれてる、ありがとう。それでドアに入ると、そしたらゴールが待ってないか。これは頑張ってね、ハート。かわいい。めっちゃかわいくないこのコース。よし、こんなに俺に対してこんなにお金をくれてる冬くん、ありがとう。よし、ここでお金を取りまくろう。よし、ゴール。ちょっとね、僕のせいでクリア率が 100% から 50% になってしまったけど、冬さん非常に楽しく遊ばせてもらいました。ありがとうございます。それじゃあ今日のコース提供はこの辺で終わりたいと思います。それじゃあまたね。